皆さん、こんばんは。アロハ。アロハ。お元気ですか？いかがお過ごしですか？ちょっとまだ配信が最初ズレがあるので皆さんお待ちしております。さあ、早速なんかもうチャットに書いてくれてる。ワクワク。ありがとう。さあ、もう11月ですけれども皆様いかがお過ごしでしょうか？はい、ありがとうございます。モーさんと、みねこさん、アロハ。皆さんありがとうございます。いやー、どうですか？もうだんだん寒くなってきましたけれども、お風邪など、ひいてないでしょうか？皆さん。ダイヤスユさんも、アロハ。元気ですか？皆さん、元気ですかって言ってるから、元気ですとかね、答えてくださいよ。今日も皆さんとチャットを見ながら、チャットトークをしながらの、ライブで、トーク多めのライブ配信となっております。はい。モンキーディスコさんもありがとうございます。こんばんは。やすこさん。楽しみにしていました。今日もよろしくお願いします。いつも励みになっております。ありがとうございます。ね、やすこさんいつもチップもありがとうございます。いつも配信前に受け取っております。嬉しい。はい、だんだんこう続々と集まってくるかなと思うんですけれども、はい、及川さんもこんばんは。楽しみにしてました。ありがとうございます。もう楽しみにしてましたの一言で、この YouTube ライブは続けていけるわけですけれども、本当にいつも皆さんに励ましていただいて、なんとか生きております。何の話だ急に。さあ、じゃあちょっと皆さんが集まってる間に、10月から11月の今日までいろいろあったことなんかを、紹介してというかね、報告していきたいなと思ってます。梅ちゃんさん、よろしくお願いします。ありがとうございます。レッスンお疲れ様でした。オンラインレッスンね。ありがとうございます。白井さんも静岡からありがとうございます。オンラインもありがとうございました。ね、10月の26日にね、歩行みたいな感じでずっとやってきたオンラインレッスンの、全6回の受講の方の特典みたいな感じで Q&A レッスンっていうのがあったんですよね。それ見ましたか皆さん？ちゃんと結構いろんな、質問に普段ねできない質問みたいなのにもどんどん答えていって、結構ボイストレーニングっていうか歌の方のこととかもね話したりなんかしてね、ちょっと面白い内容になったんですけれども、はい、オンラインレッスンはね来年また春頃にスタートする予定ですので、情報これから決まったらね発信していくのでね、ぜひチェックしていてくださいね。はい、レイレイさんもこんばんは。オンラインレッスンお疲れ様でした。和子さん、いつもありがとうございます。もういつものメンバー来てくれてる。嬉しいわ。さあ、10月なんですけれども、10月の15日に配信がありまして、そして18日の、土曜日は江ノ島のビッグフェスというのがありました。ずっとね江ノ島の海をきれいにしようっていう活動をされているね海桜さんという方たちのね、大きなイベントだったんですけれども、一日中ビーチで、お相撲さんが来てお相撲を取ったり、なんかビーチバレーをしたり、なんかアート砂で作るイルカとかね作るアートの方がいらしたり、なんかとにかくもうあちこちで一斉に遊ぶみたいな感じで、その中で私たちライブさせていただいて、稽古ウィズウルベヒで、そして小川美穂先生のハラウの皆様とのコラボレーションでライブたっぷりお届けしました。その前にねなんかねビーチクリーンをねしようっつってみんなでその辺お掃除するところからねスタートするっていうイベントでした。素敵でした。そして、その次の月曜日に、アクアマーレ、私が、教えてるウクレレユニットがあって、そのアクアマーレがライブハウスデビューということでなんと老舗の渋谷のクロコダイルで、
ウクレレエイドというねチャリティーイベントに初参加させていただきまして、なんか出番順がね結構もう鳥みたいな位置になっててエントリーした人の鳥みたいになっててもうでもね堂々たる生徒さんたちの演奏で大成功だったと思います。そんなこともあったり、そしてね集まってくれてるかな。レイ髪飾り素敵です。かわいい。ありがとうございます。このレイもねちょっと後でお話ししようかな。そうでねなんといってもですね、10月のその終わり後半のそのオンラインレッスンの Q&A があった次の日からなんとバリ島に行ってきました。わー、ハワイじゃないのかみたいな感じなんですけど、初めての私にとってはアジア方面の旅。なんか今まで行ったことあるのがなんか海があるところとかばっかりで、初めてのねもちろんバリも海なんですけどなんて言うんだろうサンフランシスコとかオーストラリアとかねニューカレドニアとかそんな感じだったんですけど初めてそのアジアって感じのねバリ島に行ってきました。なんかバリ島は父と2人でね行ったんですけれども、なんとね父の誘いでねバリ島行かないみたいなそれでね私は昔からバリ島すごい憧れがあって、何が好きかっていうと音楽ガムラン、結構民族音楽が昔から好きだったので、そのガムランの音色っていうのが大好きで CD 買ってよく部屋で聴いてお香焚いたりとかしてるような暗い感じなのね人だったんで、なんかそのちょっとああいうトランスになるようなミュージックが大好きなんですよね。でその生でねぜひ聞きたいなと思って現地でもうそれをすごい楽しみにして行ってきました。ものすごいだからずっとここ数年ハワイしか行ってなかったんでなんか刺激的で、もうなんかその観光ビザを取るところからもいろいろと大変だったですけれども楽しくってワクワク新鮮なフレッシュな体験をたくさんしてきました。結構ねバリ行くんだっていうと行ったことあるとかね、何十年前にバリ行ったとかね、新婚旅行がバリでしたとかね、意外と皆さんなんか1回ぐらい行ったことあるみたいでね。行ったことある人います？この中でないかな。ねえちょっとすごい良かった。また行きたいなと思って、バリ舞踊もショーをねウブドの王宮のショーを見たんですけれども、またそれも素晴らしかった。踊りなんか目がこうね吸い込まれるよねなんか真似しばらくこう帰ってからも影響されて目の動きとかこうやってやってみたりとかするんだけど、あれはなかなかできないですよね。繊細なこの指使いとかね、ものすごい憧れた。なんと真ん中のね一番最前列のセンターの席で見れてもうかぶりつきでこうやって感じだった。そうなんですそうそう、バリ島の話聞きたかったです。親子旅いいですね。だってあこ姉さん、そうなんですよ、楽しかった。お父さんとっていうのもね2人でなんかこうバリニーズマッサージとかいうのもね受けたんですけど、いきなり同じ部屋に入ってじゃあまずこれ全身脱いでくださいみたいなまあ親子だからいっかとか言いながらでお父さんとこうやって寝そべってお互いに、どういう状態なんだろう、大丈夫かなお父さんこれ痛くないのかなとか思いながらこうマッサージしてもらってるっていうね、そういう絵も面白かったしね。そう安子さん綺麗なところなんですよ、行ってみたい。そう海も綺麗でした。景色もなんといってもね植物が、プルメリアとかほらハワイみたいに咲いてるんだけど、なんかね生命力がすごいあるっていうか強いんですよ。色も濃いしみずみずしいし、ちょうど、湿気もすごいあったんですけど、なんか日本のこの蒸し暑い夏に近いようなちょっと暑さがあったんですけれども、でもなんかね生き生きしてなんかもうここから話しかけてくるぐらいのこう勢いで無理って咲いてるし、ブルベリアも植物とかすごかったですね。
もう木も全部濃かった色が。だから人間もなんか濃い感じがしたし、あとね神様に一番近い神様にいる島とかね言われてますけど、本当にもう毎日の生活がヒンズー教のね祈りの強さっていうのも感じたし、なんか普通にみんながその神様の存在を大事にして暮らしてる。だからもう全部の家の前にこうお供え物もあるし、あとなんかなんだろう、祭壇がねお家のことにあったりするので、もう景色がもうお寺みたいな感じでね、またゆっくり行ってみたいな。ちょっともう皆さんのあれが間に合ってないバリの話のところをちょっとね拾っていきますけども、バリと行ったことないですね。私も初めて。白井さんも夫婦で行ったんで、ご夫婦で行けました。リエさん父と娘の2人旅ね、父がね旅好きでいろんなとこ行ってるので、逆に連れてってもらった感じなんですけどもそう、バリの踊りもね、そう目力がすごい、もう近くで見たら本当すごかった。ナシゴレンとか食事がどれも美味しかった。そうすごいご飯が美味しくって、だからもうずっと朝昼晩ずっと食べてるみたいな感じで、なんか朝ブッフェで一日目やっぱ取りすぎて、お昼は食べてまた食べんのみたいな感じだったになってきたんで、2日目からビュッフェ欲張らないみたいな感じでやったんだけど、でもお腹ずっといっぱいでしたね。美味しくて食べちゃう。なん独特のこの香辛料が混じり合ったご飯となんか麺が混ざったみたいなやつとかね、ご飯を麺をおかずに食べるみたいな感じとかね、面白いですよね。いろいろとカルチャーショックもあった。楽しかったです。そう、お母さんに楽しかったですよ。さあちょっと前に戻ってみて、はい、ウクレレイド楽しかったです。レイ髪飾り素敵。これねはいふみちゃんも一段と華やかですね。本当ですか。今日地味かなと思ったんだけど後ろのティーリーフも生き生きしてる。だんだんねこれもねだんだん増えてきてますよね。一時なんか 2,3 個しか葉っぱがなかった時とかあったけどなんかだんだんね生えてきてるね。そうこのレイはね実はこの今着てる T シャツ後ろ薄くてあんまり見えないかもしれないんですけど、文字書いてあってなんかついてるオーラっていうね書いてある。実はフラのね発表会があって、私が踊る方私が所属しているハラウの保育がありました。そこで、このオーラっていうのがこうテーマになっていたので、この T シャツ着てます。ちょっと25周年ハラウ25周年で、後ろにはなんか見えるかしら、見えないかいろいろ書いてあるんですよ。25周年シルバージュビリーっていうんですかね。すごい楽しかったです。そちらもねいつ一昨日だったんです、それが終わったのが。でこのレイはねフラも踊ってクラスの人と踊ってで1曲だけ歌わせていただいたんですね、クムと一緒に2人でなんか交互に歌うっていうすごい光栄な、本当にもうフラを始めた頃の自分から考えたらもう感無量なんですけれども、そんなシチュエーションでフワリレフワを歌わせていただいて、その時にねこのレイをいただきました。でこの葉っぱは、自分で咲いたんですけど踊る時にみんなで揃えてつけたティーリーフですそんな感じで今日はね、だからまだ新鮮な保育のそのマナーをここに浴びた状態でお届けしようかななんて思ってるんです。保育おめでとうございます。ありがとうございます。フラ見たかったなとか言ってどこかでまだねなんか踊る機会がねあればね。
そうクムと一緒に歌ったんですよ。本当にもう感動でしたね。はい、ちょっともういろんな話しちゃったんでいろいろと皆さんのコメントがいろいろなってますね。はい、そうケチャックダンスね、ケチャックは見れなかったんだよね。ケチャね、ケチャあれができない、見れなかった。はい。で、そのバリ島旅行が10月の末から、10月の終わりまで行ってて、で帰ってきて、で11月は今月は、最初の頭に11月の3日に、逗子のサーファーズというねお店がなんと閉店に今月いっぱいでなっちゃうっていうことで、まあなんか結果的に最後のライブになっちゃったんですけれども、千尋さんのイベントのねロコモコサンセットのイベントがあって、そこでライブさせてもらってきました。でその後に11月の8日に食野暮農園っていうね葉山の方面、空き家の方なのなんて言うんだろうね、あそこねの、場所がねちょっと素敵な隠れ家みたいなところのなんか農園っていうか広くて森の中に素敵なスペースがあるんですよね。レストランもやってて、でそこでなんとウェディングのパーティーがありました。そこでゲストで歌わせていただいたんですけれども、そのお二人はねまだ若い20代で、本当20代の若者とか言っちゃってるし、もう私いくつなんだって20代の本当に学生さんみたいなぐらいの雰囲気でしたけど、100人以上ね集まってね、そこで野外でパーティーだったんですよ。すごい楽しかった。でそれのゲストなんて呼んでもらったんですけど、なんかねそのお二人がねハワイでねプロポーズしてもらったんですって。だからちょっとハワイアンシンガーの人呼びたいっていうことで、なんとこの YouTube を見て、私を見つけてくださったというそんなご縁で歌わせていただいてきました。とっても可愛い二人でした。おめでとうございますって感じで、もうなんかいろんなことがありすぎて、なんかねもうお祝いがいっぱいでね。で、そう11月の9日には那須にも行って、那須のパラダイスビレッジでロコモコサンセットのイベントで、カネオヘグッドガイズのププさんと森岡さんとね一緒に演奏をしてきました。そこもまたね新しい素敵なスポットでしたよ。なんか美味しいお店がいっぱい入ってて、そこにずっと一日いるだけでずっと食べちゃうみたいなね、また食べてばっかりだねそんな感じでした。はい、じゃあ皆さんなんかずっと喋っちゃいそうなんで歌おうかな。こっちにウクレレじゃなかった、今日こっちなんだいつもこっちに置いてるからなんか何回かやっちゃいそう。さあ、今日はちょっとこのウクレレでねケワヤさんのフェイマスの、フラレアモデルで歌っていこうかなって思いますね。告知した通り今回の、テーマメレフラになります。メレフラというとねさあここからメレフラタイムですよ、皆さん踊りましょうみたいな感じでねよくライブ中にさせていただいたりとかしているんですけれども、歌と踊り、私が歌ってそして皆さんが踊るもしくはウクレレ持って歌う、一緒にちょっと参加型ね、皆さんの音は生では聞こえないけれども、歌ったり踊ったりしている皆さんを想像しながらやっていこうかなと思ってます。ぜひ踊れる曲があったら立ち上がって踊ってくださいね。じゃあ1曲目です。まだ1曲も歌ってない歌っていこうかな。これはもう定番ソングの定番ですよね定番ソングの定番定番中の定番ね。ヘウイ歌ってみようかなと思います。じゃあ皆さんご準備よろしいですか。お家の中だから靴下脱いでもいいし、はい滑らないように踊ってくださいねじゃあメレフラだから、オールツーっていうのは2回ずついきます。1番2回2番2回全部やってみようかな。ではいきます。キーは F でいきますよ。
でめやほぴりかいりのえこうまなおほいかれいなのおえぼいあこいやでめやほぴりかいりのえこうまなおほいかれいなの毎なんで毎なんで毎おえくれいほかひのこまこえうえうへやはえねいかうはた毎なんで毎なんで毎なんで毎おえくれいほかひのこまこえうえうへやはえねいかうはたはいなまいかぶわなはいなへういからおえなかいやろはへぶわいみりみりやいはいなまいかぶわなはいなへういからおえなかいやろはへぶわいみりみりあいはへういイエーイはい踊った人歌った人ハモった人いないもう自由参加でございます。あ、タイヤヤスヨさんがなんかフラメンコ踊ってる違うかはいありがとうございます。あ、ともさんもこんばんはね。サーファーズ天気良くてね、そうなんです。それね、野外のさお店とかねイベントって天気がねあるからね。あ、そうそうそう年末ね、そうそう年末、そうよろしくお願いします。ちょっと今個人的な話になってるあ、パチパチパチありがとうございます。あ、マミさん一緒に歌いました。素敵な曲ですね。ウクレレ弾いた人、あ、モーさん弾いたあ、やすこさん楽しいだってありがとうございます。早口もいっぱいありがとうございます。あ、歌いましたイエーイレイレイさん。はい、じゃあちょっとここら辺で乾杯しましょうか。皆さんお飲み物を持って11月に乾杯しましょう。じゃあ今日もよろしくお願いします。乾杯。皆さん何飲んでますか。ちょっと今日はねちょっとあったかいの飲みたかったんでこれに入れてますけれども、お湯お湯飲んでます。でお湯の中にねこうそう昨日ねちょっと、この話もねジョークダさんというね私の大好きな音楽のね仲間がいたんですけれども、ネイチャーサウンドアーティストのジョークダさんがね、8月にちょっと亡くなられて、そのお別れの会があったんですよね。ちょっと話が飛んじゃいましたけども、なんかねそれでまあその話もちょっとしようとしてたんですけども、その時にごめんなさい後で話すおけいちゃんっていうねウクレレシンガーのね小笠原の歌を歌ってるおけいちゃんと、あと石垣の宮原真紀子さんマッキーと3人で地球ラジオシスターズって言われてて、でジョーさんがすごい私たちの歌を気に入ってくれてたんで3人で歌を届けようということでねたくさん歌ったりライブをねしてきました。その時にちょっとおけいちゃんがね水の中にペットボトルの中に
のど飴入れてたのね、ポチョンって。でこうやってかき回しながら飲んでて、これがいいらしいよって言ってたんで、ちょっと今のど飴が入ってますって言いたかったのど飴が1個入ってます。いい感じです。はい。皆さんありがとうございます。豆乳飲んでます。ビール飲んでます。コーヒー飲んでます。白湯飲んでますそうなんかね、本当に昨日のねイベントもね、すごくなんか不思議でね、そこにジョーさんがいないのが、本当にね今をね大事にしていきたいなっていうのと、もう本当に今こうやって出会えてるみんなとの時間を本当に今一時全てね大事にしていかなきゃなっていうふうに改めて思いました。ちょっとまた思い出したらいろんなこと、そんなことも話しますね。さあ、もういろんなことがだからありすぎて、この1ヶ月にもういろんなお祝いからお別れから、もう始まりから終わりからいろんなことがあって、それがもう日常の中にあるって、そこで歌ってるっていう日々送ってるうちに、なんだかね、本当になんか何でもない日が記念日とかいうのが本当にそうだなって思えてきて、その人にとっての一生に一回しかないねことを音楽で届けさせてもらってるっていうことは本当に幸せなことで、なんかねなんか今日話がまとまらなそう、頭があんまり回ってないそんなことを感じて、もういっぱい感じました。だからね、皆さん今を大事にしていきましょうね。楽しんでいきましょうね。はい。地球ラジオね、タイヤセイさんも聞いてましたよね。またね、なんかその地球ラジオのメンバーで集まろうっていう話が出ているので、またこれからジョーさんいなくてもみんなで集まりたいなと思ってます。インスタ見てましたよ。本当に忙しそうでしたね。ありがとうございますじゃあ、なんかしみしみしちゃうんだけどいろいろ。次の曲、2曲目いきましょう。じゃあ2曲目はもうこれも定番中の定番で、よく鐘ダンサーが踊ったり、あとケーキね、子供たちが踊ったりもしていますね。ウルパラクワ行ってみようかな。キーは最初 D ですだいたいねメルフラだとウルパラクはね4番まで歌詞があったりして、私のレコーディングクプラの中には4番まで歌詞入れたんですね。間に「うわいけいかなに」っていう歌詞が入るんですけど、それだいたい踊らない原さんが多いので、どうしようか、それは入れるか踊れないところアドリブで牛がカホーラベ島のね牛が見えるっていうところをね、カホーラベ島が見えるよっていうところをね歌ってみようと思うので、そこも合わせて皆さんぜひご参加ください。じゃあウルパラクワー。
働くわありがとうございました。イエーイ。皆さん踊りましたか？また間違えたこっちね。はい、こっちウクレレねえ、これも定番中の定番でございます。今日も定番しかやりませんからね、ご安心ください何のご安心飴が溶け出していい感じです。この中に入っているのはなんだっけ、戦うマヌカハニーっていう飴ありますね。あれだったと思います。ちょうどいい感じです。今度からこれやろう。皆さんもやってみてください。どんな飴でもいいそうですよ。のど飴ねえ、皆さんね、当たり前な一日ってないですよね。そう、本当にね、なんかありがちな言葉に思えるけど、本当にもうそう思うんですよ。なんか最近人といてもね、しみじみありがたいな、この人と入れてとかね思う時とか結構あったりしますよね。その保育の時にもね、クムと歌わせていただいたんだけど、その時にクムとねいっぱい話す機会があって、打ち合わせの時にいろんな話をしてくださって、そんな話をしてたんです。この今ね生きていることってね、やっぱり大事であし、この保育のテーマもエオーラだったんだけど、ちょっとパンフレットこんな感じで、ちょっと素敵なことがさっき書いてあったのをね、みんなにもちょっと読んじゃったりしていいのかなパンフレットにクムのね言葉でね、クムサンディのね言葉でね、そうエオラメカハナマナというテーマだったんだけども、奇跡は計画的に起こすものという、私ってね、クムサンディが常々話している言葉からインスパイアされたものです。計画的にというのは、どこに向かって何を願うのか決めること。素直な心でこういう人でいたいとか、こういう生き方をしたいという決意をする。その決意の純度が現実を作っていくと思うのです。そして何を感じてインプット、何を与えていくかアウトプットのバランスが大事。照らしてくれた光に感謝しながら、より大きく照らし出せるように、そしてこんなねいろいろとまだ文章書いてあるんですけども、すごく素敵な言葉だなと思って、そう生かされてるっていうけど、自分がどういうふうに生きていくかを自分で決めていくっていう、それを信じてねいく純度が濃いほどそれが実現されていくっていうのは本当にそうだなって私も実感することが多いので、思わずちょっと読み上げてしまいました。許可もなくありがとうございます。ちょっとメレフラなのに深い話挟んでいくっていう、ちょっと今日変なパターンになってますね。はい。和子さん、4年前脳出血で倒れて今も命があり、仕事も始めて1年が経ちました。命があることがすごいことと思います。本当にそうです。そんな大変なことを経験されてたんですね。より強くねきっとねそういうこと思われると思います。だから本当に大事にしないとですね、自分の体は。だからちょっとおかしいなと思ったらやっぱり病院行ったり検査したり、早めに治す、未病のうちに治すとかね、大事ですよね。だから私もね実はねちょっと体調崩してたんですよ。ちょっと鼻声かなと思うんですけど、今日も YouTube ライブできるかなってちょっと3日前ぐらいちょっと心配だったぐらいだったんですけど、保育までに治すっていう感じで治して調整したんですけれども、もうねこじらせないうちに治すとかね、微調整しながら生きていかないと、その小さな積み重ねが大きな病気を防ぐって思います。あこ姉さん思い出しながら踊りました。はい、モンキーディスコさん踊りましたよ。入浴中ですがどういうこと？お風呂入って YouTube 見てるんですか？裸で踊ったんですかもしかして。いやーとか言ってやだ。レイレイさん、のど飴お茶に入れてもグッドですね。そうそうそう。お茶に入れる、いいですね、美味しそう。甘露ボイスケアのど飴
買ったので入れてみようと思います。はい、皆さん入れてください。熱燗に入れてもいいのかな自由チャレンジということで、じゃあ3曲目のメレフラに戻りましょう。メレフラやろう。じゃあ次は、メレフラでもう必ず歌う曲を3曲目に持ってきました。やっぱりね、最近なんかここところね、メレフラタイムをねなんかやってくださいっていうライブが多くて、ゲストで呼んでいただいてメレフラをやるっていうね、なんかねパターンが多かったんですね。でこのケアロハを歌うと思うんですけどケアロハは絶対に全員が立ち上がってくれるそんな曲です。じゃあ、ケアロハを歌うんですけど、日本語とタイ訳、フラが踊れるタイ訳バージョンでジモさんの行こうかな。クラレアに掲載させていただいてました。そのバージョンでいきます。クラレア今月号でもう最終です。もう雑誌としてね発売がなくなるということなので、102号皆さんぜひ買ってくださいね。今回も収録させてもらっています。日本語バージョンのね新しいケイコ&リョウケンの音源も入っておりますので、ぜひ皆さんお買い求めください。じゃあその、ハワイ語日本語バージョンでいくんですけど、メレフラは普通に1番2回ずつ2番2回ずつ踊っていただいて振りが合うはずですので、やってみてください。ケアロハ。
ケアロハありがとうございました。皆さんにも拍手。歌ったり踊ったりしましたかはい。あ、すいません。やすこさんありがとうございます。ハードだったので疲れが出たのですね。不調なのに YouTube ライブありがとうございます。すいません。そんなつもりではないんですけど。いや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 、もう皆さんに会いたくて万全じゃないのにすいません。出ちゃってみたいな。だからもうなんかね、まだ鼻がね、ちょっとすすっちゃったりとかするんで、YouTube ライブでずるとかやったらすごい嫌だろうなと思って。でもなんか今は大丈夫ですね。今のところ。のだめのおかげかな。うん。不思議ですよね。なんか歌ったりとか本番になると大丈夫だったりね。その保育園の時も組むと歌うっていうのがあって、もうそれまで絶対声出さないようにしようと思って何日間ももうほとんど喋らない、絶対歌わないとかやったりしてたんですけど、本番はなんとかもうすごいハモリのところいつも出さない、逆にむしろいつも出さないぐらいの高い声でハモったりとかしたんですけど、なんとか出たかなって感じでね、もう信じるしかないって感じでした。定期検診すごく大事ですね。本当ですね。日本語で歌うフラの曲も素敵です。ありがとうございます。今度は踊りました。素敵な声で癒されます。ありがとうございます。じゃあ続いて、フラレア購入しました。リエさんね、ぜひぜひですよ。もうこれ貴重ですよ。急いで歌詞を検索しましたね、歌おうとしてくれてる人もいますね。そう検索しながらね、こうやって参加型だからもう自由にお願いします。じゃあ続いてですね、いきましょうか。じゃあ次もよくねメレフラでもちろん歌う曲なんですけども、かわいいほっぺパパリナラヒラヒ歌ってみようと思います。じゃあ皆さん準備よろしいですか。キーは G でいきます。
ラヒパッパリなラヒラヒなんだろうやっぱりねハラウが違って振り付けが違っても結構みんなでね一斉に踊っていろんなハラウの人と一緒に踊るけどなんか振りがリンクする時あるじゃないですかね。それがすっごい楽しいんですよね。結構やっぱりアロハだったりとかオエとかね振り付けがやっぱり同じような感じでそれが楽しいんですよねメレフラってね。もうこうみんな混ざり合う感じ曲を知ってればすぐできるってそこが本当にハワイアンソングの楽しみですよね。パッとこうミュージシャンもねキー何とか言いながらね歌い回したりとかねでダンサーさんともパッとねできる知らない初めましての人でもできるそこがなんかすごくこう平和でいいなってハワイアンっていいなと思うところです。皆さん拍手ありがとうございます。ホラウリマさんスタジオホラウリマさんインフルエンザでね混んでいたので癒されました。もうほんとインフル今めちゃくちゃ流行ってますからねもう本当に注意しててもねかかっちゃうくらい大変。和子さんもありがとうございます風の鼻声でやっぱりレイさんも鼻声私も実は鼻声なんだけどね大丈夫ですかねこれは早すぎて歌いませんでしたそっかちょっと早口言葉みたいになっちゃったさあ、じゃあ続いていきましょうか、これもねこの間なんかこうよくメレフラでっていうかね、メレフラを歌うこともあるけどよくティーチングとかでねフラをみんなに教えてその場で教えて踊ろうとかいう時にもねよくやる月の夜はこれも定番曲歌ってみようかなと思います。最初はソフィスティケイテッドフラ英語バージョンで2番から日本語のバージョンで歌うというのをやってみようかしら。じゃあ、月の夜はやってみます。これ踊れる人ソフィスティケイテッドフラ踊れる人ぜひご参加ください。キーは F でございます。トクサタイエーイありがとうございます。ソフィスティケイテッドフーラー月の夜はお届けいたしました。
これもねもうずっと歌い継がれている歌でございます。本当に音楽ってねもう永遠に残るからね、すごいよこんなことですよ。私もねどんどん残していかないとなとか思います。そうそう、このね YouTube ライブもずっとアーカイブなんか見れるようになってるんですけど、もうなんか自分のアーカイブはもう一度見たら恥ずかしくてもう見てないんですけどでもなんか私これなんか自分の中でのね日記みたいな感じでね、こんなことがあったあんなことがあったとかね喋ってるのも全部残ってるとなんか後から見て自分でも面白いかなとか思ったりしてね日記代わりでもありますはい、記録さあ皆さんどうでしょうか。あ、としこさん、昔シェラトンワイキキのロビーでみんなで踊ったパパリナラヒラヒを懐かしく思い出しましたねえ、そうだよね、ハワイに行きたいね、またみんなで月の夜は老人ホームのボランティア演奏で皆さんに踊っていただきましたが、ハンドモーションあっという間に覚えてくださった。あ、ねえ、意外とこうそう、私もなんか老人ホームってねそういうそこに行かせていただくことありますけども、皆さん結構元気にね踊ってくれますよねそういうの楽しいみたい。月の夜はとかねやってね、浜に出てってなんかこうイメージできる。日本語だとねお月様を作るとかね波とかね全部分かりやすいし皆さんも覚えやすいし、日本語のほらねいいですよね楽しい、ありがとうございます。20年以上前に初めて人前で踊ったことを思い出して踊りましたありがとうございます今日はもう皆さんいっぱい踊りますよ。はい、拍手もありがとうございます。ポーちゃんもありがとうございます。モンキーディスコさんもありがとうございます。さあ、じゃあもうガンガン今日は行っちゃおうかなあとちょっとやろうかと思うんですけれども、じゃあ次もね定番中の定番曲、しっとりとした、ナンバーを、私これ踊るのも好きな曲というか唯一踊れる曲の中の一曲なんですけども大好きな曲ハナレイムーンをやってみようかな。これは皆さん踊れるんじゃないですか。はい、立ち上がってくださいじゃあ、キーはちょっとね D と F と言ってみようかなと思うので、弾ける方はぜひちょっとやってみてください。You will be
花レインムーンお届けしました。ありがとうございました。最後皆さんムーンってやりました。お月様をあげて終わりましたでしょうかハワイで踊ったんですね。いいですね素敵、うっとり、ありがとうございます。今日はちょっとなんかソフトめに、歌っております。さあ、あっという間のもう1時間経ってしまいましたね。早いな。もう喋りすぎだっていう話もあるんですけども、前半はトークでしたね。はい今後のちょっとスケジュールもお話していこうかなと思うんですけれども、なんかね、秋はやっぱり発表会シーズンということで、いろいろと私も発表会でしたし出る方もやったし、またゲストで歌うということもねいろいろあるんですけども、今度はね11月の22日にはね、私がウクレレを教えさせてもらっているアロハピカケフラスタジオさんの保育があります。こちらもちょっとゲストで何曲か歌ったり、そして生徒さんの発表があったりします。ボッシュホールでしたっけ、センター南北どっちだっけでホールでねやります。あとは、次の日はトイズミュージックスクールの発表会が11月の23日に恵比寿のガーデンホールであります。そちらでもウクレレの生徒さんたちが発表します。講師演奏とかもねやっぱちょっとあるんですけどもね。であとはちょっとプライベートのコンサートがハラーのコンサートがあったりして11月は終わると。で12月の皆さんに来ていただけるイベントのご案内としては、12月の14日の日曜日にカイラニインターナショナルさんの主催のメレフラクリスマスというのが今年もあります。鎌倉プリンスホテルのバンケットルームですごく広くてね、後ろがダーって一面海っていうすごい素晴らしいロケーションの中、ランチメルフラなのでお食事ねいただきながら、皆さんおめかししながらしてきていただいて、着替える場所もあるので中でも来ていただいて、フラのドレスに着ても着替えてもいいし、で私たちの演奏で踊っていただくという、楽しいイベントがございます。そしてカラオケ大会もあるのでまた今年もなんかエントリーしてって言われてるので、もしかして私もカラオケなんか熱唱するかもしれませんぜひ皆さん今年の忘年会がてらいらっしゃってください。まだ多分募集してるんじゃないかなと思いますので、そして、12月の16日の火曜日に小川まみなちゃんと、バレアのよっちゃんよしこさんとやる、ツリーティタズがライブが今年の締めにあります。横浜サムズアップなんですけれども、あとね多分2名とか2人ぐらいだったかな。ちょっともしかしてもう満席になってるか分かんないですけど、今の間にちょっとあれなのでお問い合わせください。もしね来たいなと思ってて予約まだだったりする方はもしかしたら入れる可能性があります。ちょっとこれがどうなることかドキドキなんですけれども、まだもうその一個のライブのために準備することがまだこれからたくさんありますどんな変身ぶりをするのか、ヘアメイクも含めお楽しみくださいませ。そして、今度のね次の YouTube ライブを12月のその翌日の17日にやろうかなと思っております。ティタズの次の日にできるかな。水曜日なんですけれども、もしよかったらまたご案内しますのでよろしくお願いします。あとはね、12月の23日の火曜日に、また鎌倉のレイハナギャラリーさんというね小さな可愛い、私の友達のしょうこちゃんっていうね子がやっているギャラリーでケイコ&リョウケンのクリスマスライブがあります。これも毎年恒例になっております。今年で3回目かな。よろしければあと本当こちらもねあと3名ぐらい入れるかもしれないので、よかったら、私メッセージください。手作りのお食事召し上がってもらった後、間近で生音ライブを聴いてもらうというねすごいスペシャルなライブなのでぜひ来てください。ということで、皆さんのコメントを読んでみましょう。ムーンやりました
踊れるんですか？でもだけどもね、参加いいですね。和子さんもできました。よかった。雰囲気で上がる。そっか、普段上がらないけど上がった。よかった。嬉しい。はい、大川さん発表会ですね。頑張りましょうね。としこさん、カマプリ楽しみにしてます。ね、めっちゃ楽しみましょうよ。弾けましょうよ。カラオケ出たらいいのに。はい。今年保育園の日と重なって参加できないのです。そっか。恵子さんのダンシングヒーローをまた聞きたかった。それはあっちですね。カラオケ大会ですかね。去年そのダンシングヒーローをそのカラオケで歌って、なんと優勝してしまって、なんか賞金をもらった私です。お誕生日？レイレイさんお誕生日？いつ？今日ですか？ちょっとお誕生日お祝いしましょうよ。今日、そうだ、11月お誕生日の人いますか？よかったら。皆さんで、そう、なんかね、やったりやらなかったりするんだけど、いつもね、忘れちゃって。もうなんか11月とか今日近かったお誕生日の人いたら、レイレイさん、まだコメント、今日かな？今日なのかな？お誕生日。よし、歌おう。皆さんで、11月生まれの人、12月17がね、危ない。今日かと思った。そう、YouTube ライブの日がやだー。あさってお誕生日。いた。YouTube ライブじゃ次回、レイレイさんの誕生日お祝いしなきゃ。また次の時言ってくださいね。参加、もしかしてお誕生日ディナーでいないとか。今日誕生日ですって言ってくださいね。みんなで歌おう。もうさん。あさってお誕生日の人いましたよ。じゃあ皆さんで、ハッピーバースデー歌おう。せーの。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear もーさん。和子さん、ようか。他にいませんか？ 11 月生まれの人、おめでとう。Happy birthday to you. おめでとうございます。イエイイエイイエイ。皆さんも言ってる。Happy birthday. イエイイエイ。How old is Hana? ありがとう。おめでとう。皆さんでおめでとう言い合いましょう。今日祝福お誕生日祝おう。本当お誕生日は特別な日です。新しいスタートの一日ですね。すごい皆さんのお祝いメッセージでいっぱいだ。嬉しい。いいですね、こういうのね。そう、毎月ね、ほら皆さん言ってくださいね。お祝いしますので遠慮なく。そして、ついでにいいねボタンも押してってくださいね。このついでに言うっていう、このライブがいいなと思った方はぜひポチっていいねって押してってくださるととっても嬉しいです。じゃあ、今日もお付き合いいただきありがとうございました。今日はメレフラということだったんですけれども、最後の一曲、メレフラといえばこの曲というのをね、締めて終わろうかなと思います。タイエースユーさん2月7日です。私と同じ誕生日なんだよね。ありがとうございます。じゃあ、もーさんね、本当嬉しいって言ってます。もーさんが。おめでとうございます。じゃあ、香るべ日をけかい。これを歌わないと最後終われないので、さあ皆さん、立って踊ろう。みんなで踊ろう。じゃあ、キーは G で言ってみます。ウクレレの人。では、今日も本当にありがとうございました。香るべ日おけかい。
拍手。はい、素敵でした。見えましたよ、皆さん踊ってる姿が。もうこっちとこっちとこっちで踊ってるっていうシチュエーションをこう想像しながらね。この曲はやっぱりね、最後にやっぱり定番って言われてますけど、もう本当にこれを歌って踊るのは楽しい。毎回楽しい。もうみんなも楽しい、ニコニコだし、なんかね、たくさんのね海藻がこうゆらゆらこう揺れてみんなで撮ってるみたいなねそのイメージができるのが楽しいですよね。はい、ありがとうございました。皆さんどうもありがとうございます。ここにいてくださる皆さん本当にありがとうございます。今日もお集まりいただきまして、はい、皆さんのコメントを読んで終わろうかな。はい、今日は素敵なライブありがとうございました。お母さんありがとうございます。やすこさんもありがとうございます。みわさん、白井さん、もうさん、モンキーディスコさん踊りました。来月もよろしくお願いします。そして、タイヤやすよさん、京子さんありがとうございます。ちなみさんありがとうございます。りえさんありがとうございました。スタジオホーラウリマさんありがとうございます。いつもいつもありがとうございます。じゃあ最後に皆さんで、大きな大きなビッグハグをして終わりにしたいと思います。オラーハグまた来月も会いましょう。本当にあっという間でしたね。はい、みねこさんありがとうございます。梅ちゃんさんありがとうございます。はい、ともさんありがとうございます。はい、としこさんもありがとうございました。あっという間でした。本当にね。太田ちゃんだ。ありがとう。バチスト太田ちゃんいる。いやー、なんだ、嬉しいな。ありがとう。会いたいね。はい、ありがとうございました。もうさんぽーちゃん。今晩もマハロでした。はい。タイヤスレさん、みなさん、和子さん。はい。仕事で疲れた体も喜んでます。だって嬉しいです。はい、私もなんか元気になりました。本当にね、まだまだ寒くこれからなるんですけれども、皆さんもお体気をつけて、あったかくして、あったかいものを飲んで、ね、元気でまた会いましょう。どうもありがとうございました。マハ